はい、どうもこんにちは、マキです。いつもですね、ご視聴ありがとうございます。今日はですね、こちらね、さつまいもを植え付けた後にするべきことっていうところでご説明していきたいと思います。で、皆さんもそろそろこれから植え付けようかなって思っている方や、もう植え付けてしまったよってね方もいらっしゃるかなと思います。そんな方にですね、まあこれから植え付ける方も、このね、植え付けた後にですね、ちょっとね、結構場合によっては枯れてしまって、ダメになってしまうってことがあります。なので、そういったねことがないようにするために、今日はどんなことをしていったらいいのかっていうところをご説明していきたいと思います。で、この動画を見ることによって、さつまいも植え付けた後にですね、枯らさないでたくさんのね、じゃがいもを、より大きく育てられるポイントが分かるようになりますので、よければ参考にしてみてください。はい、初心者の方でも分かりやすいようにご説明していきたいと思います。はい、それでは早速行ってみましょう。マッキーチャンネル。はい、ではですね、今これね、不織布を鳥とかに食べられないようにするために、このようにね、ちょっとね、余裕は持たせながらも不織布を引いてみました。ちょっと、はいで、ちょっと中の様子を見てみたいなと思います。結構ね、ここ植え付けた後、去年もね、育てたんですけれども、ちょっとね食べられることが多いんですね。なので、それを防ぐために、はい、今年はこのように、ね、対策をしていました。こんな感じで棒をつけていますので、取り外しも簡単です。はい、棒をねくるんでやっていますので、はい、簡単に剥ぐことができます。はい、見てみてください。こんな感じでさつまいもですね、なっています。ここはもう植え付けて3日ぐらい経つんですけれども、ちょっと近くで見てみたいなと思います。はい、こちら見ていただくと、このようにしっかりと茎が生えています。そして若干さつまいもの、葉っぱですね、まあ少し枯れてきてしまっていますね。でもこれはね、枯れていても大丈夫です。このね、中につるをですね入れていまして、だいたい3から4節ほど入れています。その中で、土の中でしっかりと張って、そのね中でしっかりと育って、それで根っこがどんどんとね、出てきまして、それでね新しい芽が出てきますので、このまま育てていって大丈夫です。そして近くで見てみますと、ここもね、先端の部分ですね、新しい芽が出てきているのがわかるかなってね思います。こうやって新しいもう芽が出てきたらですね、しっかりと活着してきたサインになりますので、はい、より様子を見てどんどんと育てていきたいと思います。はい、こちらもさつまいもありますけれども、やはりね、先端の部分若干ね、こうやってね枯れてきてしまっていますね。さつまいもはどうしても植え付けた後は水分がですね足りなかったりとかして、結構枯れてしまうっていうことがあります。でもね、今日ね紹介するポイントをしっかりとやって守ってやってあげることによって、しっかり育っていきますので、これでね様子を見て育てていきたいと思います。はい、ではですね、実際に説明していこうかなと思いますけれども、はい、全部でね、大きく分けると5つあります。まず1つ目はですね、水やりについてになります。植え付け直後はですね、土が乾燥していないかしっかりと確認する必要があります。さつまいもはつるがあって、根っこはねそんなにないんですね。なので、しっかりと水分を吸っていないとすぐ枯れてしまうってことがあります。今も見ていただいたように、葉っぱの部分がね枯れてきてるじゃないですか。なので、こういったねことがないように、しっかりとですね、植え付ける前の一晩ですね、前の日の夜ぐらいからお水につけておいてあげると、しっかりと水分も苗の中に含まれていまして、それで元気よく育ちやすくなるかなってね思います。あとはですね、今ね植え付けましたけれども、根っこが成長するときには水分がですね、しっかりと土の中に行き渡るようにしてあげる必要があります。そうしないと、いくら表面にあげても土の中に根っこがありますので、その根っこが成長するためにね、水分もやっぱり必要なので、しっかりと奥の奥まで浸透するようにやってあげるとよかったりします。はい、せっかくですのでですね、こちら代表して見ていこうかなと思いますけれども、今ですね、今このように、ね、さつまいも育ってきています。結構ね、このね枯れているので大丈夫かなってね思うかもしれないんですけれども、まず水やりについてちょっと見てみようかなと思います。これね、植え付けまして、お水ですねがあるかないかチェックしていきます。こうやって掘ってみますと、こうやって土をですねほぐすと、結構ね濡れてるじゃないですか。そしてここの中心の部分、見ても
湿っているのが見てわかるかなと思います。なのでこれね、このままで大丈夫です。もうここの部分ね、葉っぱは枯れてきてはいますけれども、中心の下の部分ですね、ここちょっとね、色がまだね緑っぽくなっているかなと思います。これぐらいになっていますので、ここからまた新しく葉っぱが出てきたりとか、ね、茎が伸びてきていきますので、はい、大丈夫です。もしこれが土がカラカラに乾燥していた場合は、それはそれで成長が良くなかったりしますので、たっぷりとお水をあげて、あげるようにすると良かったりします。今一つ目ですね、水やりについて説明しました。そして二つ目になります。二つ目は土寄せになります。さつまいもは地下に茎ですね、茎の部分を、ね、土の中に刺して育てていったんですけれども、茎の部分が成長していくんですね。なのでそのものに応じて土寄せを、ね、しっかりとしてあげることが大切になります。土をしっかりと寄せてあげることによって茎の一部がですね、土にしっかりと入ります。それによってより多くのですね、芋、根っこが伸びて、その根っこの先端に芋がつきますので、はい、そういう形で育てていくと良かったりします。そして、土寄せですね、これはまだ葉っぱは生えてきていないので、これからなんですけれども、こういう感じで土がですね、ちゃんと茎の部分に寄せて寄っているかですね、チェックする必要があります。場合によってはここが隙間があったりとかして、それで隙間があると、この土の中の水分を吸ってこのさつまいもが成長するんですね。でも成長しないってことが、隙間があると出てきますので、なるべくこうやって土は寄せまして、しっかりと密着するようにしていくと良かったりします。そしてなおかつこのね部分の穴が開いている部分までしっかりと土をですねかけてあげるようにすることによって、土が寄せられますので、じゃあさつまいもが元気よく育ちやすくねなります。根の成長を促して、地下の茎がこれから成長するようになります。そして3つ目ですね、3つ目は雑草対策になります。この時期ね、雨降ったりとかしたり、あとは結構暑く、ね、なってきて、今日もね日差しが結構立っていますけれども、少しね暑いです。その時にですね、雑草がやっぱり生えやすいんですね。これからこれもね、さつまいもは地下系の植物になりまして、これも根っこになりますので、しっかりと根っこがね張っていきます。それと同時に雑草も生えてしまいますと、雑草に栄養を吸われてしまいまして、雑草がね大きくなりすぎて芋が大きくならないってことがあったりします。それを防ぐためには、雑草が周り生えてきたらですね、適時、取るようにしてあげるといいです。今回は黒マルチをしていますので、そこまで雑草は生えないかなってね思いますけれども、もしね黒マルチやられてない方とかですね、細かくですね、雑草が生えてきたら三角砲とか、鎌とかですね、そういったものをね使ってちょろちょろちょろってね、ちっちゃいうちだったら簡単に取ることができますので、そういう形でやっていくと良かったりします。栄養の他にも水分もね奪われやすくなってしまいますので、そこがね本当ね注意になりますので、よければね参考にしてみてください。はい、そして次は雑草対策になります。今さつまいもこのようにありまして、ここでねちょっと通路の部分にはなりますけれども、こんな感じで雑草があります。こういった雑草も意外にちっちゃかったりはしますけれども、暖かくなっていけばどんどんね生えていきます。なので小さいうちからこうやって雑草はなるべく取るようにして、はい、対策をしてあげることによって、この、ね、部分で雑草水分吸われることもないですし、あとは栄養も吸われることがないです。なので、ちょっとね細かいですけれども、こんな感じで管理をしてあげるといいですね。じゃあマキさん、これね本当に大丈夫かってね思うかもしれません。では実際にちょっとね、もったいないかもしれないんですけれども、また埋めたら大丈夫ですので、ちょっと掘ってみたいと思います。こんな感じで茎ですねを埋めていまして、こんな、なっています。じゃあちょっとそーっと抜いちゃいます。もうね根付いていますので、ちょっと穴掘ったところはほぐしつつ、はい、このように取っていきます。はい、そうするとここ見ていただくと、こうやってねもう根っこがね生えてるんですね。こんな風に根っこがちょっとずつですけれども、この間はね全然生えていなかったですが、しっかりと生えてきています。これがしっかりと根付いて、はい、さつまいもが、なっていきます。
この部分につるが伸びて、さつまいもが成長していきますので、はい、大丈夫です。順調に成長しているのが分かります。まあ、今ね折りましたけれども、また埋めてしまえばちゃんと育っていきますので、ちょっと戻しておきますね。はい、なので、ね、こんなに枯れていて大丈夫かなってね思うかもしれませんが、結構ね成長問題ないですので、このように水分だけはね特に切らさないように注意をしながら作業してあげるとよかったりします。そして今ね取りましたので、また土を戻しまして、土を寄せていきたいと思います。はい、周りから土を寄せて、はい、ここからまたね葉っぱがニョキニョキニョキと出てきますので、これでね元気よく育つようにしていきたいと思います。はい、そして3つ目ですね。今ね雑草対策について説明してきました。では次は4つ目になります。4つ目は病害虫の管理になります。さつまいもはですね、まあそこまで虫の被害はないんですけれども、ネキリムシとかですね、イモムシとかいますと、それでね食べられちゃうってことがあります。なので食べられてしまうと、やっぱりね葉っぱ茎がですね、特に茎が成長していきますので、茎の部分が食べられてしまってはうまく、葉っぱとかもねこれからなっていくってことがなくなっちゃうんですね。そうするとうまく育たなくなってしまいますので、なるべく早めにですね、細かく、葉っぱの部分食べられていないか見たりとか、茎の部分がね折れていないか見たりとか、もし、そうなった場合は土の中に虫が潜んでいたりとかしますので、ちょっと掘り出してみて、それで、大丈夫かなって、虫がいないかなってねチェックしていただくと、結構いたりすることもありますので、そういったところで取るようにしてあげるといいです。あとは僕はね唐辛子とニンニクをお酢につけた液体があるんですけれども、それを振りかけたりねしています。そうすることによって虫が寄りつきにくくなりまして、さらにお酢でね植物の成長を促して、特に根っこの成長を促してくれたりもする効果があったりしますので、そんな風に対処をしたりしています。はい、そして今ね4つ目害虫対策について説明しました。そして最後は5つ目、これはね肥料ですねになります。植え付け数週間後にですね、だいたいそうですね1週間、もしくは2週間ですね、2週間ぐらいになりましたら、肥料をですね、あげると良かったりします。さつまいもは窒素リンカリといいまして、栄養がありますけれども、その中のリン酸とかカリですねの、成分が多く含まれている肥料をあげるといいです。もしくはですね固形の肥料がありますけれども、液体肥料とかそういったものをあげると速効性も、よくありますので、より育ちやすくなるかなと思います。まあそういうのね分かんないよって方は、化成肥料とかですね、オール85888とね書かれている肥料を撒いてもいいですし、僕は個人的にはぼかし肥料とか、今ホームセンターに行くとそういうぼかし肥料でね、安く売られていたりもしますので、化成肥料とかもよりもね安いんですね。なのでそういう有機肥料であるぼかし肥料も使ってやっていこうかなと思います。ぼかし肥料はね、あとは自分で作ることもできます。例えば納豆を入れたりとか、ヨーグルトを入れたりとか、あとは米ぬかを入れたりとか、そういうのを混ぜて発酵ね、2週間から、1ヶ月ぐらいねさせるんですね。そうすると、最初はね匂いがちょっときつかったりするんですけれども、最後の方にはねすごいなんか美味しそうないい香りになって、はい、ぼかし肥料っていう形で作ることもできますので、作り方はねこちらの動画でも僕もね作っていますので、よければね参考にしてみてください。はい、でそんな感じで、ね、しっかりと肥料もですね、育ってきた段階に応じて、やっていくと良かったりします。では最後はここね今、ありますので、戻してねいきたいと思います。はい、 OK ですね。では引き続き元気よくね育っていくようにしていきたいと思います。ちなみにこちらは、枝豆を育てていますけれども、枝豆も順調に不織布をねかけているだけですけれども、元気よく育ってきています。
はい、いかがだったでしょうか、ね、こんな感じでですね、もう一度おさらいしますと、水やりをしていく、そして土寄せをしていく、そして雑草管理をしていく、そして病害虫、そして、追肥をしていく、肥料ですねを管理をしていく、この5つをしっかりとやってあげることによってさつまいもはですね、大きくなっていきます。でやっぱりね、植え付けた後はどうしても枯れてしやすかったりもしますけれども、しっかりとですね、じゃがいもの成長を信じつつ、今日ねお伝えした、5つですね、特に水やりですね、そこを管理してあげると良かったりしますので、よければね参考にしてみてください。うまく育てていけば、早いものでは9月頃からもですね収穫できるようになりますので、はい、皆さんもねよければ挑戦してみてください。じゃがいもはある程度ね茂ってしまえば、雑草とかも、生えにくくなっていきますので、最初の管理だけしっかりしてあげると、かなりその後は、管理しなくても結構育っていきますので、はい、そんな感じでねやっていくと良かったりしますので、またねちょっとね成長の状況に応じながら、どんなことをしていったらいいんだろうなっていうところもご紹介していきたいと思いますので、次の動画も楽しみにしていてください、はい、じゃあ今日はねこの辺で失礼したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。それでは失礼します。